はい、今回日産のラージミニバン新型エルグランドに関する追加情報が何点か入ってきて、長安のデザインとスペックで装備関連と価格立ち位置について紹介していきます。まあ、搭載エンジンとかですね、装備類が判明してきて、現行型で3代目、2010年8月18日に登場して、もう今年で14年目ですね。で、4年後に1回目のマイナーチェンジ、2014年1月20日にマイチェンで、2回目マイチェンが6年後、4年前、2020年10月12日にビッグマイナーチェンジを実施。まあ、フロントグリルを中心にですね、デザインを編成一新して、装備類、あと安全面がですね、強化されて、で、去年2023年4月10日に価格改定、この時に結構な値上げ、標準車で23万か25万ですね、価格アップ、大手クダタスエージですね、値上げして、直近の改良として今年3月28日に一部改良実施、発売4月中旬だったんですけどね、インテリジェントアラウンドビューモニターとディスプレイ付き自動防原式ルームミラーが全グレード標準装備となって、中間上級グレードは価格変わってなかったんですけどね、ベースグレード比較してみたら4万4000ですね、さらに値上げしていて、で、ちなみに去年の累計販売台数ランキング、まあ県外ですよね、50位県外で、50位未満なんで、まあ、細かい販売台数まではですね、分からなくて、年間にして2000台弱って言われてますね。で、新型車の情報として、今年3月25日に日産が発表した経営企画において登場した25車種のシルエット映像、そのうちの1台がハイパーツアラーで、まあ、これがですね、新型エルグランドって言われてますね。次期型4代目 E52 型が新型エクステイルと同じ最新 CMFCD プラットフォームへと一新、大胆かつ斬新なデザインで新型セーナ、新型アリアを意識した新世代の V モーショングリルを踏襲、シャープな LED ヘッドランプの下には L 字型のデイタムランディングライトを配し、ダイナミックでパワフルな印象をプラス、インテリアは先進的かつ上質な空間意識し、日産のフラッグシップミニバンにふさわしい豪華で洗練されたデザインを形成して、で、運転席と助手席の空間を広く取り、2列目と3列目の後席に関しては現行以上に広い膝回り頭上空間を確保で、新装備類として 12.3 インチ、液晶メーター、電動パーキング、オートブレーキホールド、パワーステアリングが標準装備で、 12.3 インチ日産コネクトナビがグレード別設定、メイクオプション設定としてアップルカープレイ、アンドロイドオート、アマゾンアレクサに対応して、でタッチスクリーンを備えた9インチ日産純正ナビもですね、リールオプションとして設定で、後席専用モニターに明るくクリアな映像を実現した11インチワイド HD 液晶モニターを採用して、でシート表皮は標準でネオソフィール、上級グレードにはレザーシートを標準装備、フロントシートは全グレードパワーシートを採用し、助手席側には標準でオットマンを装備、上級グレードにはヘッドアップディスプレイ、 ETC2.0、 ワイヤス充電、ハンズフリーオートスライドドア、ハンズフリーパワーバックドアを設定、自動防原式ルームミラー、ツインサンルーフ、インテリジェントアラウンドビューモニターはメイクオプション設定で、でアクセル操作だけで車速の加減速が可能な E ペダステップですね、新採用して、でスペック上が新型4代目下は現行3代目で、新型全長 4m99.5、 シャーバー 1m16.5 の全高 1m83.5cm、 現行比現行全長 4m96.5 なんで 3cm 延長して、現行シャーバー 1m15 なんで 1.5cm 広くなって、現行全高 1m11.5 なんで 2cm ですね、まあ、全体的に車体サイズがアップして、ホイールベースが 3m3cm、 最低地上高が 15cm の最小回転半径 5.7m で、で搭載エンジン現行が直四 2.5L と V6 3.5L のエンジンを搭載していたのが新型では廃止して、直四 2.5L の方ですね、新型アルファードみたいに残す可能性があって、で新たに直三 1.5L VC ターボ E パワーを搭載、
エンジン144馬力、250Nm、25.5kg。フロントモーター、204馬力、330Nm、33.7kg。E フォース、リアモーター136馬力、195Nm、19.9kg で、バッテリーがリチウムイオンバッテリーですね。リチウムイオン電池を搭載。で、遅れて BEV ですね。新型アリアと同じ大容量のバッテリーも追加へ。で、最新燃費、現行 8.7 から 9.7 キロパリッターだったのに対してですね、倍近く燃費がアップ。新型 18.4 から2区 19.7 キロパリッター。で、トランスミッションが自動無段変速機 CVT ですね。スイッチタイプ電性シフト。で、駆動は2区と E フォースですね。4区の設定があって、乗車定員は VIP 使用者の2列シート4名乗車と3列シートの7名乗車ですね。ラインナップして、安全装備。新型は日産セーフティーシールド360。全本位運転支援機能を全グレード標準搭載。で、機能類がインテージェントエマージェンシーブレーキ、不意間違い衝突防止アシスト、アダプティブ LED ヘッドライト、RCTA、コータージ車用探知警報、インテージェント BSI、高速砲衝突防止支援。で、標識認識機能。インテージェントルームミラー、インテージェント LI、LDW、車線雑警報、インテージェント DA、ふらつき警報。で、アラウンドビューモニター。で、さすがに、セレナの方ですね。プロパイロット 2.0 を搭載していることもあってですね、フラッグシップミーバンの L グラウンドももちろんプロパイロット 2.0 を搭載して、で、緊急停止支援システム SOS コール付きもですね搭載して、で、車両価格48,200円から837,700円という価格改定後もですね、現行車の価格からまあ50万近くですね、値上げして、ベースで459万、 VIP 使用者で887万8000ぐらいという予想価格ですね。で、発売時期、まあ今年の秋冬にはモデルチェンジするんじゃないかっていう話あったんですけどね、まあ3月に改良実施したこともあってですね、来年2025年春号にフルモデルチェンジへ。まあさすがにそれ以上延期する可能性は低いと思うんですけどね。新型アルベルが去年6月にですね、フルモデルチェンジしたこともあって。はい、今回日産大型ミニバン新型エルグランドに関する最新情報として、長さのデザインとスペックで装備関連と価格と発売時期について紹介しました。